結構な年齢なんですけど。下の落ちは多分ハマるんだと思うので。片っぽだ、エンジン盗まれた。だって抜かしたんだよ。押したんじゃないの。あ、エンジンがない。こっちは何もついてないです。
ここで組んでんだ。組んでる。いいですね。これ練習ひたすら、エンジンの周りの部品洗ってました。そろそろ取り付け始める。いいですね。いっぱいエンジンが置いてある。